朝ごはんを食べて初めて声が出ました。何言ってんの。初泣きです。ベルくん、声聞かせて。お外出たいの？ちゃんと朝ごはんも完食しました。ベル、落ち着かないな。落ち着かない。興奮してました。ベル、ほら。興奮してます。ベル君興奮。落ち着かないよ、ベル君。おしっこしないでね。なんかおしっこしそうな感じがする。てけちゃんの匂いかな。てけちゃんの匂いを確認してる。